の模様を筑前琵琶の演奏とともに語っていただきます。演者は西田旭清、胡蝶の符、金目川の合戦。それではお願いいたします。昔日を忍びてほとりに佇めば、天よりおつる風の聞こゆる夜叫びか、金目の川のせせらぎに散りにし六原の都跡に落ちこちの連戦分伝わなくてはぐれ落ちゆく一族の運も尽くしの果ての地は巻障子の山懐、ここに衆を決戦と、古い立つ瀬の金目川、光かくむか陣雷か、大地を揺るがす蹄の音は、刺さりんどうの登り旗、波と寄せつる源氏の軍団、来たれとばかり金立ちがちぎれし胡蝶の旗差し物、吹く川風に変本と打ちひるがえす折しもあれと、攻め太鼓、たちまちあぐる時の鼓、ここに女官ら七人の上路からくも逃れ行き、宮間に深く分け入れど足なえ力尽きぬれば、我ら七人むざむざと敵の手にはかかるまじとて、浮かぶせもなき滝つせに、におえる重ねの顔ちらし、身を投げはつる上路の無情はかなきその定め。
途中無心に舞いたどれば七郎の滝昼暮らし砕けしは波平家最高のこと琵琶を奏し銀花の影戯れ遊ぶアゲハチョウあれは平家の御霊かと忍ぶ里人松江の祭る山川の水は清けき金平家の夢のここ賢子今に哀れを届めけり今も哀れをとどめけり